日本のというよりもう世界のエースと申し上げましょう、伊藤みどり。ラフマニノフのピアノ協奏曲第1番です。最初にトリプルルッツからのコンビネーションジャンプ、トリプルルッツ、トリプルトーループ決まりました。そしてトリプルアクセルのコンビネーションです。綺麗ですね。ダブルトーループです。トリプルフリップ。トリプルサルコですね。場内がシーンと静まり返っています。シングルになった。手をついた。日本の伊藤みどり、少しジャンプのミスもありましたが、ご覧のように場内から花束が投げ込まれております。実は伊藤さん、今朝の練習の時にちょっと左足ひねるようなシーンもあったんですが、
で頑張りますと心配をかけまして申し訳ありませんが頑張りますと話していましたが、井原さん、今日の演技前半は実に見事に決まったと思いました。そうですね、このトリプルアクセルも非常に高さがあって回転も完璧なんですけどね、あの後半でですねちょっとミスが続いたのが、もったいなかったですね、でもあの伊藤みどり選手にはですねあのぜひオリンピックに照準をですね、もう一回合わせていただいて頑張っていただきたいと思いますね。この大会に入る前にジャンプを見ていただきたいし芸術性に力を入れてきたのでオリンピックを控えたシーズン一つ一つの大会演技を大事にしていきたいと話していました。さあテクニカルメリット 5.9 から 5.8 1,2,3,4,5 6人のジャッジが 5.9 をつけております。 5.8、5.9、5.9、ボナリー選手は 5.9 は1人だけ、まあ、あの伊藤選手の場合ですね、もうジャンプの質がですねもう他の選手とも格段に違うほどいい質のジャンプを持ってるわけですね、まあ、それでこういう点数になってきてると思います。アーティスティックインプレッション、これも 5.9 が4人、この時点で伊藤選手がボナリー選手を抜きました。トップに立ちました。あとは残るは3人です。現在伊藤みどりトップ、2位がフランスのボナリー、3位日本八木沼、そして第4位が日本の浅沼、その後がキアトコフスキーと続いております。10番、リア・ボロビエバさん、ソビエト。